で、刺身はあるよ。刺身あれはたくさん。刺身あるだけでいいかね。うん、焼肉は？あ、そんなってこと。何にしようかね。餃子でも作ろうかなと思ってたけど、明日でいいな。うん、今日はあれだな、子さん遅いから。おお。煮しめがあるし、ああ、なんか、お刺身切って、なんか、変な揚げ物あるし、ヨーグルトあるし、トマトソースでも、まずは、汁だな。トマトのなんかソースあるから、これグラタンしてあげるよ。チーズ乗せて焼いてあげる。あとは汁だね、昨日の汁。また一緒にやってから。ああ、一生懸命やってるじゃん。まだも一生懸命やってるよ。キャベツがあるでしょ。これなんだっけ。これ牛丼だな。牛丼も温めようか。はい。そんなには今日は何もしないでもいいぐらいだな。餃子は明日でご飯があってね。何食。はい。じゃあそういうことで。ご飯を作り出しますか。はい、よいしょ。4時ですね。そろそろ作り出そうかなと思ってたらおじいちゃんが来ました。涼しいとね、来るんですよ。人間っていうのはやっぱり生き物だよね。生き物、生命だよね。生命、これが汁になりますね。汁ですね。それであとは何があるかというと、これがあるんだよね。これ牛丼なんだよね。これ確か牛丼だったはずです。これはまた別に煮た方がいいね。ちょっとゆっくり温めたらでしょう。あ、今日の昼これ作りましたね。これね、肉じゃが作ったからな。これとシリコンって似てるよね。ちょっとやめとくか。シリコンのものはラザンゲかなんか作るとよろしいよね。ラザンゲにしようか。これは明日か後からかどっちかにね、これシュッとありますからね。戻しましょう。ラザンゲにねちょうどいいですよ。パンの上乗せて焼いても美味しいし、まあ何してもそんなまずいもんね。漬物もねちょっと美味しくなってきましたけど、まあ出さなくていいかな。これがあれですよね、ワカサギ、アユかな、アユかワカサギかよ、わからんけど、それの、やっつけたやつですね、煮つけたやつ。なんか、これで今日は終わりだな。やっぱ、そういうこともあります。はい。で、コンシェルだけだと、ちょっともう太いんで、ここに、つけていきます。よいしょ。白菜を作り出しましょう。白菜にすまざるを出すか。その分入ってたかな、昨日な。白菜なくなっちゃったな。もうちょっとあったと思ったんですけどね。
今はもう白菜高いですよね。もう白菜ないと汁っていう感じはしないからさ、これはまあいろいろと困ったところですけどね。白菜ってほら自分の味を持たないで周りを引き立てるってさ、ナイスパイプレイヤー、ウィーンってそのパイプレイヤーまあやっぱ出てがありますよね。なんかさ、Z-Tokでさ、さっき Amazon っていうかネット通販を検索したら、女性のなんかそのバイブレーターとかなんか G-Shock ってなって、あれ出てきたのにはびっくりしたね。困るだろうね。これ俺あんまりなんつうの検索したいと思ってないよっていうのが出てくるとさ、困るよね。それ検索結果間違えてクリックなんかしてごらんなさいよ。それであれだよね、なんていうの、履歴がアレクサ経由して CMA にしてたらどうぞって申し出ろ、大丈夫だよお前が検索結果のってそう言われるのがオチですけれども、スナップエンドもねこうやって入れてあげましょう。ちょっと嬉しいよね。はい、やっぱおじいちゃん今一生懸命相撲見てますから、その間にでね、白菜、白菜これをみんな入れてやるとですね、それと この牛丼の方もちょっと温めましょう。これはしまっていいでしょ、これは次だろう、沸騰したところでいっちゃうね。よいしょ、この団子があるんだよね、この団子ね、安売りで買っちゃったんだよね。ちょっとテリッとしちゃおうかね。立て直しはね、結構大事な技術ですよ。毎日料理作ってると必ず残るでしょ。必ず残る。必ず残ってもいいんだけど、それを翌日ぐらいまでは食べたいと思うでしょ。ちょっとこのスープに野菜足してやって、ガーッと煮て、そこに、いろんなものを入れておくわけだけど、それでこう、エイヤドンだよね、エイヤドンさ、まさにエイヤドン、そうやってもらってもね、あれ小さいフライパンね、小さいフライパンでね、こっち側のなんだから団子の形作っちゃいましょう。このまんまもそもそ食うのもうめんだけどさ、でもさそれちょっとよく寝ろこのぐらいね、このぐらいこうやってはい、こっち側に入れちゃいましょう。ここもねいい感じですね。もうちょっとスープ多くてもいいかな。で、ここにこれは、ね、もうちょっとスープ、ね、はい、パヤパワーだね。で、こっち側で始まってますから、ごま油入れてちょっと熱かけてやって、ここに塩と砂糖でいいんだよ。でこっち側は味が変えるんでしょ。
うん、でも濃いめの味にさせてあるから大丈夫だね、これね。焦がします。焦がします。はい、やっぱもうこれだけでご飯3000くらい食ってるんですよね。結構嬉しいよね、これ。あとで出たりもしたもんだけど、まんまには入れないよね。今日は入れなくていいんですよ。ほんま温まってきましたね、牛丼ね。牛丼。もうちょっとこれ切れてるんだけどな。やっぱこの人たちはどこでいるかな。はい、こっちですよね。 OK。 これもなんか、あんまりお金持ちが食べないようなもんだけど、うめえさね。はい、こともね、これもいいですね。これは豚肉の汁ですから。で、これは牛肉の汁でしょ。で、これが今作った、なんだっけ、あれ、鶏のね、じゃがいも煮るやつなんて、肉じゃがですね。で、刺身ですね。これ、スイカ249円、カツオのたたきですね。おじいちゃん刺身大好きなんですね。嬉しいね。はい、よいしょ。だいたい配膳の時は刺身を切り出したらもうこれで終わりっていうところで切りますね。そうしないと他のものとね、こう混ざるとあんまり好きじゃないんで、刺身を切ってやって、刺身は本当に魚の生肉ですから、こんないいものはないですよね。生命がまさに満ち溢れてるわけでしょ、マイクロバイオンとしてね。それをこうやって、これ250円、300円しないですから、300円しないでこれを家族4人で少しずつ食うからね。できるだけいろんな種類のものをたくさんいろいろとね作ってあげるというのが大事なんですね。こんなもんでいいね。親父の分はここら辺に使って包丁をもうちょっとやってみると良いでござる。本当にね、温度が高くて湿度が高くて、どうもやりきれんなっていうような時はずっと寝てますもんね、おじいちゃん。やっぱそれはそれでね、いいですよね。はい、そしたらこれを乗せて、ねえ、美味しそうだね、刺身ね。どうなっけ、ね、でこういうのをペリッとしたやつなんかね、あると箸休めにちょうどいいですね。うん、うまっ、うまうま。
これがアユの甘味だね。魚を丸々食えるから、これ本当にありがたいですね。こんな感じで。やっぱ甘いですよ。すごく甘く煮てありますからね。でこれが別な魚ですね。これは酒で浸してから焼いてますから、で骨は取ったけどね。必ず一緒に食べて大丈夫か確認ですね。うまい。で、あとはとんかつを乗せて食べて、鶏カツだね。今日はちょっといろいろと最後の理由があるんで、小鉢をいっぱい用意しましょう。まずは肉じゃがだよね。じゃがいもに豆に人参ね、肉じゃが。だからこれだね、牛丼。パイパー。牛肉に玉ねぎのね、甘いのがかかってます。で、これもね、で、昨日の汁ですね。うまついてる。ここは少なくともこの小鉢が大きいからね、いいですね。それで2つ目で持ってきましょう。お父さん間もなく出来上がります。これはね、これじゃね、ご飯をご飯は冷蔵庫に入れてみますでしょうね。食うと少ないから、もうあるかもしれない。で、これはヨーグルトですね。よし。こっちね、ヨーグルト。全然乾いてるのにね。今日ちょっと降ったね。まずはね、まゆちゃんどこにいた？行かねえ、まゆ。まゆ、君はもうそろそろハウスに入らないとダメかもしれないね。まゆちゃんはね、ここにいますね。おねだりするからね。オレンジにメロン、おいしいね。メロンのシロップがかかりました。まゆちゃん、おいで、ほら。
八だよ。八八はい。はい、入って、入って、はい、入って、入って、はい、つみつがでいい。ハトさん、もういいよ。来てください。おじいちゃんにご飯を用意した後で、後片付けですかね。どうしよう。はい、どうぞ。酒、なんかまだ向こうの冷蔵庫ちょっと残ってやな。なんかちょっと少なめに出すよ、お酒ね。それで色、向こうにまだちょっと残ってやっけ。ポテトね。おお、お前より上手に立てるようになってきたんやからね。あ、それほっといて、うん、あ、それ前の遊び道具だ。そんなの取ろうとひっくり返ったら大騒ぎでございますよ。はい、今、入るかな。今日はさ、向こうの家にあるんだわ。え、まだ半分ぐらい向こうの家にあるんだわ。うん、だけちょっと少なめの小さいのに乗ってるよ。ゆっくりゆっくり。うん、これ今ここで飲んでいけばいいさ。はい、こんなもんでいいよ。うん、乗ってるぜ。いやー、そうだからね。コップ出しな、コップ。え、いらねえ。コップで飲んでくれや。せっかくだがね。あ、分かった、いいよ。俺それだった。もうちょっと前行きますね。せっかく来たんだもん。コップで飲んでくださいよ。はい、じゃあ、しっかり飲みます。今、ご飯用意してるね。おお。もうご飯もあったかくなってる。はい、ご飯もあったかくなってますよ。梅干しだ。今年の梅干しもうちょっと先だな。まだまだちょっと残るあるからね。ちょっと一服だな。どうぞ召し上がってください。いただきます。うん、うん、今日は暑かったね。ちょっと涼しいかね。まあまあゆっくり飲んでちょうだい。うん、ちょっとどんなご飯だかちょっと写真撮らしてね。もうちょっとこうそばに寄せて。はい、よいしょ。おみさんも一緒によいしょ。はい、じゃあゆっくり食べててね。よいしょ。でちょっと俺は片付けようかな。あ、じゃないかね。暑くないかね。うん、暑くない。ないよ、別に。俺暑いでしょ、お姉さん。困ったね。まあいいやね。俺もじゃあちょっと食うかな。まだ早いだもん。いや、まだ俺もお腹いっぱいかな。お前さん、今日昼飯食わなかったっけさ。朝食っただけだよ。11時頃だったから、もう昼かだか朝だか分かんなかったっけ。ほらほら、箸壊れて終わりっけ。つむり使ってね。はい、うん、これね、
箸置きね、うん、はい、じゃあゆっくり食べてくださいね。はい、よし、じゃあちょっとこっちの方片付けてまたちょっと仕事しましょうかね。まあいいよね。これはもう、うん、まだ40だもんね。いいとさ、今日土曜日だし、もう冷蔵庫は来ました。ちょっと待って、今日土曜日かい。そうだよ。いや関係ねえよね、うん、俺も土曜日なんだよね。土曜日でも仕事してる人いっぱいいるし。うわ落ちた。食べます。うんうん、自業自得というかね。はい、よいしょと片付けして、うん、大体これはね、調理後の片付けはちゃんとしとかないと次が大変なんでね。調理後は鍋と、まな板、まな板までを片付けるっていうのはね、調理後の後片付けなんで。ああそうだね、はいはい、はい、そうそう、よいしょ。調理後の後片付けをゴーゴーゴー。ここまでできてると楽です。これなんか、まあ、これは朝の、なんだっけ、パン粉入れたやつですね。パン粉入れたやつ。パン粉なった。パン粉どうなった。大変だったやつ、ご飯作るのも。こうやってからみんなやってなきゃいけないんだからさ、それを考えるとゾクはゾクとするね。まずこうしておくだろうね。お姉さんも生きるの大変だかね。お姉さんはご飯食べて元気にしてればね。ようございます。調理後の後片付けがちゃんと終わってると食事後の後片付けにつながりますのでね。これは全部終わるとこまでが調理の一環だと思うとまあまあいいでしょうね。後片付けをずっとしてると引っ掛けてくるっていうか嫌だったんで、大体僕は途中でやめます。
さあ次は今度こっち行きましょう。それでこの辺のこの人たちはどけて、僕の定義ではここがきれいになってると、調理後の後片付けが終わったっていうね、ここと流しの中だけど、流しの中はね全部きれいになってる必要はないと思ってますね。汚れ物があっても構わないですね。これから汚れるわけだからね。親父が笑っております。おじいちゃんが笑ってますよね。で、この生ゴミが、生ゴミを、新聞紙のね、新聞紙は役に立つね。書いてある字はよう読めんけど。で、これが上がって、ですね。早いかな。ちょっと早いな。やばい。まだこれからゴミ出ますから。どっちにしようね。こういうふうに入れて。まっとくでいいですね。で、手の上に放って、これ出した後はすぐにさらこんなレベルで洗っておきましょう。そうするとぬめりが出ない。よいしょ、どのだね、うめだね。何よお前、うまいだね。酒そんなでいいかね、大丈夫だね。ちょっと余る、うん、甘そうで、甘そうで。これは酒もうしばらく飲んでない、1ヶ月も飲んでないね。うんか、うん、びっくりするぞ。うめさんも1ヶ月も飲まないことだねえろ。一日も飲まないこれね。楽しいね。楽しいでいこせ。うん。よし。ということで、じゃあ皆さんも美味しい晩ご飯食べて、明日も元気に暮らそうじゃございませんか。汁に。これは肉じゃが、牛のもの、ね、あと刺身だけです。刺身切ったぐらいだね、今日はね、食べて。パヤッパー、じゃあね。